トヨタベルブリッジ対東芝ブレイブルーパス東京、会場はトヨタスタジアムです。先ほど長いスロー苦しみましたが、ここはキープ。小池ホーテンワンスト、左斜め前に進みながら、さあうねりながら蛇行しながらゆっくりゆっくり前に出ます。ここを仕返した。うわ、佐々木か、手を伸ばしてきます。まだ彦坂を持っているフッカーです。小川いいディフェンスでしたね。素晴らしい。ブレイブルーパスボールです。裏へ短いキックだったから渡してしまいましたね。さあ速いサッと仕掛けます、仕掛けます。福田、手前には高橋太一がついている。スピードもある。そのままキック、高橋太一の前に弾んで胸に入って、そのままトライだ。来た。いや、これまた福田健太素晴らしい判断取ってきました。トヨタブレイブリッツホストチームが先制。そしてボーデン・バレット、しっかりとコンバージョンキック沈めました。7対0、先制はトヨタベルブリッツです。ユーズイットの声。うわ、福田が狙ってる。ノックンか、いや今ペナルティだったようです。リチモンがファルコン、今ファルコンがまあスタンドオフの位置に入ると思われます。今のところはおお、外に渡って戻したボール、小川には繋がらないか。ワイルドナイツ戦ですね、埼玉戦。前半こう大健闘27対8で、はい、後半まあひっくり返されたそうですね。ちょっとまあこう勢いよく行って行き過ぎて、はい、後半あまりこう得点できないとかありますからね。そうですね。さあ、これでブレイブルーパス東京も得点が入ります。ペナルティーゴールの3点。前に合わせて彦坂、おー跳ね飛ばした。これ低いタックル、201センチ。すごい、今コンタクトレンズ外れましたか。どうする、スピード。あー、ここはもう無理をしません、はい、時間を作りましたね。今木村、うん、外に渡った。うわフリゼルだ、外した。一つ丸山のタックル、そしていいサポート真っ赤。そして小川100キャップ目でトライを決めてきました。小川隆弘、つないでつないでトライ。この瞬間逆転、ブレイブルーパース。よくつなぎました。リッチー・モウンガのコンバージョンキック、しっかり決まって10対7、リードが3点となります、ブレイブルーパース。早く仕掛けたかった。さあ、またこちらも早い仕掛け、長いパス、ちょっとパスが後ろに流れたが、松永、フィフィタが捕まえる。まあ、天理大学出身の2人です。パスダミーだ、自分で行ける。これがある、オフサイドです。ここでいいですか。まあ、キック力はもう十分問題ないところです。まっすぐきれいに伸びて3点追加、リードを広げます。13対7としました。ここまで全勝できているブレイブルーパス東京。2番3番幅離した。マッカラン、インサイド、フリゼル、足首に絡みついた三浦でした。うわ目の前、うわ2人、オールブラックスの2人、逃げる、おう逃げる、逃げた、外した、フィフタも外す。手前に1人ついていました、もう2人いる。追いついたのがシャノン・フリゼル、まだ持っていく。そして小川が早い。ちょっと今のはダメです。そうですね、今のはダメですね。ちょっとネガティブなプレーでした。あ、一発でこれはイエローカード。さらに3点を追加します。16点、16対7、リードを広げます東芝ブレイブルーパス東京。低いスクラム、甘い崩れたか、ボールが出てきそうです。姫野の足元、ナンバー8行くか、いやアーロン・スミス、どっちに話すか。奥でした、呼び込んできます。強い選手が入っている。今1人人数少ないところですが、得点チャンス、ベルグリッツ、ウィリアム・トゥポー。うわ、1m、 おお外に離すか、つながればトライだ。さあ1人少ない、10人で取ってきました、トヨタベルブリッツ。高橋大地、今日2本目。
6分回っています。さあ着地の瞬間を仕込んでいきます。おお、橋本アドバンテージと出てます。三上がパスアウトか。アニセ・サムエラ、うん、37歳、逆サイド杉山、さあフリゼル内側ディフェンスの間をついてきます。杉山が振り返す、アニセ・サムエラ、おお素晴らしい前に出た。あと 5m、 ラトゥーもいる。まずはラトゥー、ここのジャッカル OK、 その前にアドバンテージ見ていました。あ、うわー、これまたポケットに手が入る、うん、ちょっとこうペナルティが続いていたアイザイア・マップスはここで10分間の退場。総監督今季からビッグボスことスティーブ・ハンセン、シャノン・フリゼル来た。シャノン・フリゼルが取ってきました、今季6トライ目、まあ、暫定ですがトライランキングトップに並ぶ6トライ目です。さあ難しい角度になりますがコンバージョンキックを狙います。リッチー・モウンガ2点を追加、23点とします。23対12、リードを広げる東芝ブレイブルーパス東京。ここから攻め直しになります。 おドロップゴールだ。さあ、あっと当たりが良くなかった。おインサイド、ナイスキック、ナイスタッチキック、素晴らしい、と見てクイックで入れた、ね、なるほど、さすがですね。リッチモウンガ、これもよく間に合いました。ティアンファルコン、22の中から蹴ります。バウンドして内側に跳ねた。さあモウンガどうする。うわー来た、外した、1つ目。さあ後ろにワーナーがサポートついてますが外にいた森優斗、取ってきました。ブレイブルーパース、28点。34歳になりました有田。うわー奪った、それでよくついて、これクイック入れそうです。入れました。さあアーロン・スミス、丸山、外にもう一人スペースもあるところです。と見て裏へキックだ、そこに顔を出して高橋に入った、つながった、ハルト、そしてアーロン・スミスもいるがそのまま走り切りました。さあまた逆襲が始まります。ウェルブリッツ残り4分、多分映像判定の方はここのこのパスがスローフォワードじゃないかってちょっと気にしてる、うん、前ですね今のは、まあ、前だと思います。あ、前だと思ってる、はい、これで判断します。あ、はい、前で落ちてます。判定できました。カメラを戻してください、14番の手から前にボールが出てますのでスローフォワードのトライ、スクラムで再開します。うん、トライはキャンセルされます。 No try。おお、残りが10秒、あ、うん、そしてラストワンプレーです。トヨタスタジアムにホーンがこだまします。もう始めるか、トライ取りに来る、ハンドオフ、跳ね飛ばす、順目に離す、リーチマイケル、つながらない、足に当たって外に出た。ここでノーサイドのホイッスルです。ブレイブルーパス東京が28対12でトヨタベルブリッツを下しました。これで開幕からなんと6連勝、2008年度トップリーグ以来です。15シーズンぶりの6連勝。リッチー・モウンガプレイヤーオブザマッチ。もう中村さんから劇場っていう言葉もありましたけど、そうですね、後半はそんな感じになってきましたよね。もう一問が選び始めると毎週選ばないといけなくなるっていう。ちなみに後節もモウンガでしたから、連続でプレイヤーオブザマッチ、はい、